そんな人生を歩んでください。さて、それでは邪魔者は消えますので。リーシェ様。最初の人生の時と同じ木の実木のまま。さて、これからどうしようかしら。あの、リーシェ様。やはり相当な使い手のようだな。その剣術、一体どこで身につけた？ハルノルト範囲。秘密です。それにあなたに褒めていただくほどではありません。今の一撃だって明らかに手を抜いていらしたでしょう。お前何者だ。リーシェから離れろ。皆様はそのままで、ガルクハイン国の皇太子殿下とことを構えさせるわけにはいきません。ガルクハイン国の皇太子？たった一人で敵の騎士団を全滅させたっていう化け物皇太子だ。やめな、あんたも殺されちまうよ。アルノルト殿下、御用向きをお伺いしても、ただの戯れで剣を抜かれたわけではないですよね。ああ。6度目の人生の私を殺した男、いずれこの人が世界中を巻き込んだ戦争を起こす、私が命を落とす原因となった戦争を。何をなさっているのです。貴殿への突然の無礼を詫びよう。そして願わくは、どうか俺の妻になってほしい。